どうも、ハチッコ TV チャンネルのゆうきです。さあ、本日ハチッコカレンダー12月29日から、年が明けまして1月4日までの記念日を紹介していきます。それではご覧ください。どうぞ。はい、ご覧いただきました。皆さん気になった記念日あったでしょうか。僕気になった記念日、1月3日の瞳の日。これメガネコンタクトレンズの業界が制定、これ1と3瞳の語呂合わせとなっております。ちょうどねもう1月3日といえば三が日、お正月時期ですが、皆さんどのように過ごされるのかなっていうのはありますね。里帰りとかあったり、まあ、初詣行ったり、ね、家でゆっくりしたりっていう方ね、いっぱいいると思います。いやー、凄まじい勢いで2019年が終わっていきましたね。なんか2019年の時のカウントダウンってなんて言うんだろう、新年号になるっていうのがあって、そんなになんかこういつものカウントダウンと違ったなーみたいなとこは正直あったんですよ。まあこの流れでいけるのは面白いことなのかなっていう感じがして、令和になったと思ったらもうね、半年ぐらいで2019年が終わっちゃって、もうオリンピックイヤーに入っちゃったということになりますね。いやー、これからもまたハチッコ TV チャンネル頑張っていきます。コメント、これこの記念日何とかねあったらコメントいただければなと思います。それでは次回の動画でお会いしましょう。またねー。